柏崎国際交流課のご協力によりまして、今回のその公演が実現することとなりました。我々の主な目的は、こちらの大勢のモンゴルから来た学生たちがお世話になっております。その感謝の気持ちも込めて、今日の公演には、モンゴル国、そして内モンゴルの芸術家たちによって、成り立ったご遊談でもあります。モンゴル文化教育大学所属、そしてモンゴル歴史民族伝統芸術音楽舞踊団による公演、これから始まります。一番最初の曲は草原の朝。